はいどうも皆さんこんにちは。アップバングクラクラ攻略担当のジョーと、はい、YouTube でクラクラ実況をやっておりますドズルです。さらに、はい、同じく YouTube でクラッシュオブクラの実況をしているキヨキヨと申します。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、本日はクラクラ界隈でも非常に有名なお二方に来ていただきました。ありがとうございます。まあ、シナリオといたしてます、いたしましては、はい、まあ、本日撮影日11月の14日ですね、はい、ということでアップバンクゲーム祭り27時間ということでクラクラの放送がありました。はい、で僕とドズルさん出演いたしたんですが、ちょっとキヨキヨさんがお時間の都合で出れなかったのもありましたので、はい、でも来ていただけるということで、はい、じゃあ撮りたいよねって話になってりました、はい、さて今回は、はい、タウンホール10の、はい、まあ、攻め方ですかね。なるほど、タウンホール10の攻め方、はい、ぜひ、まあ、今回は、はい、キヨキヨさんですかね。キヨキヨ師匠に僕がこうね、はい、皆さんにお伝えするということですね、はい、やっぱりタウンホール10で、はいはいはい、今星2を取れないですね、こう悩んでる方であったり、やっぱり星さんの難易度っていうのがタウンホール9の攻め方に比べても、はいはい、桁違いに高いんですよ。全然違いますよね。ですのでクラン対戦では星2を確実に取るっていうことがクランとして勝利するということで、そうですね、はい、いくら星3が稼いでつながると言って星3って言って星3狙いまくった星1になったら結局ダメですからね。ダメなんですよ、バギになっちゃいますからね、はい、しっかり星2で埋めていくっていうのが、はい、タウンホール10の定石なんですね。そうなんですね。なるほど、 どれだけ安定して取れるか、その安定さをですね皆さんにお伝えしていきたい、はい、なるほど、そう思います。星3を取れる人もすごいいい、すごい上手い人ですし、はい、星2を確実に取れる人も非常に、はい、そうなんです、両方必要ってことですよね。必要ですよ。なるほど、なるほど、はい、ということで今回は一つのリプレイを見ていきたいと思います、はい、こちらですね、私のリプレイでございます。まさか私が説明するので、はい、私のリプレイじゃないと私はダメですもん、ね、ということでやっぱり自分が攻めたから、はい、そうですね、オッケーです、はい、この配置になっております、はい、この配置どういう配置かとですね、まあ、簡単にご説明し、はい、いたしますと、集中砲火なんですよ。本当にインフェルノタワーであったり、巨大クロスボウ大砲などが中心部に固まっているので、もう集中砲火で受けてしまってユニットがすぐ死んでしまうっていう配置なんですね。広いレイアウトですからゴーレムがワンチャン回ったら怖いっていう。そうなんですよ、これ回る可能性ありますよね。この編成をこちらの編成、はい、5レー6ということで援軍にゴレが1入っております。こちらじゃあリプレイ見ながらですね解説していきたいと思います。5レー6といえば確実に星2を取ろうっていう元の編成でもありますし、ね、そうなんですね、星2を狙いに行ってる戦術ということですね、はい、はい、まずですねこちら、ホグ、見てますね、見てます、考えてますね考えてますあの時の俺は考えてた、はい、こちらホグライダーでしっかりと援軍を釣るんですね。やはり今のご時世クランの城にラバハウムが入っていることが多いので、アーチャークイーンであったりとかウィザードがターゲットを取られてしまうってことが非常に多いんですね。なるほど、ですのでしっかりと釣って勝利するということがやはりタウンホール10で安定して星2を取る秘訣でもありますね、うん、そしてこちらちょっと時間がかかるんですけれども、ガーゴイルでしっかりと時間をかけて処理します。まあここですね、ガーゴイル全部出しちゃうんですね。まあ出す時のタイミングなんですけれども、はい、1体出してから、赤風船の対空爆弾がないかを確認してからしっかりと出すようにしてください。そして、まあパピーが出たタイミングでアーチャーもちょっと出していってって感じですね。そしてこちらもう、こちらもジャンプの呪文のこの位置がすごい重要です。おお、もう3連続で、本当にこれ一つミスったら飛ばないっていうやつ。そうなんですよ、はいはいはい、ですのでジャンプの呪文を打つときはすごい集中して打つことですね、はい。そしてこんな感じでやはりクラッシュオブクラン前線を押し上げていく攻め方っていうのが非常にやっぱ強くて安定するんですよ。一つの逆にですねこちらの部分が、負けてしまって、まず欠けてしまったりするとですね、やはり星にも安定しなくなってしまうので、しっかりと前線を面で攻めていくというのを本当に意識することによって星2が安定するという攻め方でございます。そうなんですよ、はい、返してくれてるんですよ、ね、ゴーレムの位置を見てもらえば分かると思うんですけれども、はい、そしてレイジもですね、やはりそのユニットにこう目先に出したいというのがあるんですけれども、アーチャークイーンの攻撃力が非常に高いので、アーチャークイーンにかけてあげることによってですね、火力も安定してくるので、はい、こちらタウンホールを破壊した時点でまだこれだけのユニットが残ってます。すごい、すごい、やはりゴーレムがこのように残っているというんですよね。綺麗に面でいったからこそ、はい、ゴーレムは外に回らず、そうなんですよ、面で攻めるってことは本当に重要ですね。どっちかが欠けてしまうとアーチャークイーンが攻撃受けてしまって、はい、すぐやられちゃいますもんね。そうなんですよ、はい、面で攻める、それがもうタウンホール一番重要なことだと私は思います。なるほど、はい、そして
これこれも前回の流れですかね。お、前回前回いけるかなと思ったんですが、はい、ラーメン屋キングが先に落とされちゃった。そう、そしてアーチャークイーンも今死亡してしまったので、こちらちょっと厳しかったんですよね。で、ウィザードも3体なんですから、この、ゴーレムが、しかしゴーレム高いですね。ゴーレム頑張ってますね。高いですよね。そしてゴーレム分裂しても強いんですが、こちらやはり集中砲火によって分裂したタイミングでターゲットが移っちゃってミサイルが倒されちゃった。そうなんですね、はい、そして粘って粘って、しかしここでウィザードがターゲット捉えてしまうというリプレイでした。なるほど。あ、でも 87% いって残った防衛施設も、はい、これってアーチャータワーと大砲と対空砲ですが、アーチャータワーと大砲壊せてれば前回ありました、ね、ありましたね、ありましたね、はい、ということで、今回はこのですね、はい、まあその面で攻めるとか偉そうに喋ってましたけど、実際キヨキを取れんのかという話ですよ。なるほどなるほど。なんかキヨキが取れなかったら言う振りですか、それ振りですか。取れなかったら意味がないんです、はい、ということで私がですねマルチプレイで実際に今のですね攻め方を再現してみたいと思います。今から、はい、今から生攻めが見れるんです。今から生攻めで、おー、これは楽しみですね。ジョーさん、はい、超楽しみですよ。やっぱり実際こういろんなベースがあると思うんですけれども、はい、そのゴレ6の編成って星2つを取る上でいろんな配置に対してこうアプローチができると思うんですよ。有効ですよね、はい、まあ、やはりジャンプを含んで含むことによって、はいはい、中への入れやすさっていうのが違いですから、まあ、それでしっかりゴーレムでアーチャークイーンやウィザードを守って、まあ、前線を押し上げていって星2つをしっかり取る、はい、でさっきみたいに前回も狙いつつできる編成ということで非常に優秀な編成ですよね。そうですね、はい、まあ、あれも本当にうまくうまく面でいけたからこそのパーセンテージだと思うんですけど、はい、ど、あれがちょっと僕チラッと見てたんですけど、はい、面でいった時にこの上の方にウィザードちょっと多めに出してて、そのウィザードがアーチャークイーンをすぐ倒してたんですよ。でもそれがあったからこそこういったんじゃないかなって思いますね。まあ、本当に均等に攻めるっていうよりは相手の防衛施設の密集度とかヒーローの位置を確認して、はい、まあ、どのようにユニットを動かしていくかっていうのを、まあ、見ていくと、これすごいですね、ところですか。トロフィー37のものですよ。そうですね。あ、でもアーチャークイーンがちょっとアーチャークイーン、あ、年齢中ですね。ちょっとこれ参考にならないから、参考にならないですよね、はい。なかなかこうちょうどいいリプレイっていうかちょうどいい村を見つけるのって難しいですよね。難しいですよ、はい、その人の運にもよりますから。これ広いレイアウトで回りやすいんですが、アーチャークイーンなかったですね。ちょっと工事中のね、アーチャークイーンまた工事してますね。この、はい、ここら辺でみんなアーチャークイーンを工事してるんですかね、はい、なるほど。確かに結構普通だったらアーチャークイーンがいないベースっていうのは喜んでいくんですけど、そうですね、まあ、こう前回練習だったり星2を取っていく練習の時はどうしてもヒーローがいたり援軍が入った方がいいですもん、はい、やはりいることでクラン対戦の疑似にもなりますし、はいはいはい、なるほど、これスキルアップのためにってことですよね。どうですかこの、お、キヨキヨさんがついに標準を、はい、バーバリアンキングはいないですが、がヒーロータワーが施設はかなり高いですよね。高いですね、はい、じゃあキヨキヨさんここにどうぞ。お願いします。はい、お願いします。今回ですね、はい、ウォールブレイカーを持っていってないので、はい、このジャンプの位置っていうのがすごい重要になってきます。そうですね、これ失敗したらすごい痛いですもんね、はい、まずはちょっとここ慎重に行きたいんで、ここをまずゆっくりと、はい、OK です。 OK、 OK、 1確認からの OK、 この呪文 OK。そしてゴレを 2で出していって、こちら援軍、はい、すぐアーチャークイーン、あ、援軍ずんの忘れた。援軍乗ってないぞ。おっと、入っていない。大丈夫です。相手援軍入ってないですか。入ってないで予想してるの。予想してるの釣らなかったんですよね、もちろん。そう、もちろんそうですよ、はい、この読みがね、はい、やはり大事になってくる。 そしてやはりゴーレムを反らせないってことが非常に重要になってきます。そしてゴーレムを中心に行け。ここ相手のインフェルノタワーが攻撃してきてる。援軍入ってないですね。いや、さすがキヨキヨさん。読み通りです。読み通りだ、はい。これしっかりでもゴーレムが均等にこうターゲットを取ってくれているので、ただこのアーチャークイーンがゴーレムをすごい攻撃してて相手の倒してるので、はい、左側のアーチャークイーンがこれをうまく処理していった。でも多分ターゲットが、はい、ターゲット出るが、あ、倒しましたね。あ、よかったよかったよかった。OK、よかった。そう、このアーチャークイーンに攻撃され続けると、はい、やっぱりゴーレムがすごいすぐ倒されてしまうので、はい、やはりこの面をしっかりと取ることによって確かにもうゴーレムがね最後まで生き残ってくれるんですよ、はい、アーチャークイーンがもうタウンホールを攻撃している時には周りに施設が全くないですもんね、
これが安定して星2つを取る秘訣ですね。これもし円返したらどうだったんですかね、はい、いやもうそこはもうキヨキヨさんが入ってないと、まあ、読みがちですかね、はい、読みがちです、はい、さすがですね。これ全開取れる可能性ありますよ、ね、いけます、いけます。いやもうだってゴーレムにターゲットがいってるので、このガーゴイルをうまく、ガーゴイルをうまく生かす、残しつつ端に施設がないかを確認して、これ行ったんじゃないですか、行ったんじゃないですか、これ。あってもうアーチャータワーも終わったんで、行きましたね、すごい行きましたね、ありがとうございます。これ6全開、これ6素晴らしい、ありがとうございます、すごい、いやありがとうございます。全開プレイヤーですよ、全開プレイヤーですよ、もちろん。タオール10の全開プレイヤーって日本でも数少ないんですよ、はい、もう本当に難しいんですけど、こんな3人に見られて、はい、すんげえ緊張してますけど、いやよかったです、なんか本当の実力が出てしまいました。そうですね、はい、ちょっとこれはの勢いでクラウン対戦で、いやなるほどなるほど、ということで、はい、キヨキヨさんの素晴らしいリプも見れたということで、面でいくっていうのが大事なんですね、はい、そうですね。結構タウンホール10で星が取れなくて悩んでるって方も多いと思うので、はい、ぜひこのキヨキヨさんのボレ6編成をね、はい、本当に強いので、はい、皆さん真似してみてください、はい、トロ上げにも適している編成で、そうですね、なので、まあ、トロ上げたい人も、まあ、トロフィー上げたい人も使ってもいいですし、しっかりグランド対戦で星2以上取りたい人も使ってもいいですし、結構、ね、万能編成、万能編成本当に強いです。ということで、はい、まあ、タウンホール10の攻め方、メン攻めの、まあ、攻め方講座ですかね、はい、はい、そうですね、まあ、以上になります。ありがとうございました。それでは皆さん、バイバイ、バイバイ。12月12日、石川県にて、マックスブレイステータンス、チケット大好評発売中、概要欄にリンクございます、ぜひともお越しください、他にもですね、年内、アップバンクイベントもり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 盛りだくさんでございます。引き続きお楽しみくださいませ。あと忘れてはならないのは、チャンネル登録がお済みではない方はぜひともチャンネル登録をよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。あの他にもですね、マミルトンさんのチャンネルとか高橋くんのチャンネルとか、この辺にいます、この辺に。あとハラミンとガル、今どっか行ってます、ハラミンとガルのチャンネルとか、いろんなチャンネルございますので、アップバンクがお届けする、いろんな動画チャンネル、ぜひともすべてお楽しみください、全部一色単にまとめまして概要欄にリンク入れておきますでは引き続き別の動画もお楽しみください。さよなら。